まあ、なんか豪華なインタビューだと思ってちょっとリラックスしながら意外とこんな感じになっちゃうんですよね。僕がスケート靴を履き始めたのは4歳で、姉の影響で、まあ、ほとんどついていったっていう形なんですけれども、そこから始めてどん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 フィギュアスケートの虜になってきました。感謝しなきゃいけないっていう気持ちはどんな時でも持たなきゃなって思ってます。本当にたくさんの方々に支えられましたし、もちろん母にもいっぱい支えられてここまで来れました。だからこそ今改めてありがとうって言わなきゃいけないのかなって思ってますし、なかなかそんなことをすぐ言えるわけではないですけれども、しっかり心の中に入れとかなきゃなって思ってます。どうでしょう、仮にじゃあ金メダルをじゃあ取りましたと、まずその時に一番最初にその支えてくれたな、そういうふうに感謝思えるのは、いろんな人の顔浮かんできますけれども、やっぱり最終的にカナダに来てくれたのも、いつもお風呂を用意してくれてシャンプー使わせてくれたのも母だなって思ってます。羽生さんにお母さんありがとう、うちの子もこんな風に育ってほしいわって思えるようなるほど、ちょっとなんか世の中のお母さんに対しても、はい、もう世界中のお母さんありがとう、そんな気持ちです。はい、はい、じゃあ羽生さんどうぞ。お母さんありがとう。はい、カット。はい、カット。カット。カメラ、ちけー。今の感じです。今のスピードで大丈夫ですか？大丈夫です、大丈夫です。はい。はい、どうぞ。ちょっとカメラ目線になっちゃった。今見てましたね。ガン見して。僕の方見ながら。それも変ですけど。ガッツポーズとかしていただいたり、はいはい、あ、いいですか、はい、なんかもっとふざけていただいてもいいですか。ふざけるとね、俺こういうことになるんで、ちょっと待った待った、はい、すみません、こんなのいただいて、もう一回、はい、行きましょう、はい、大丈夫ですか、大丈夫です、はい、すいません、ありがとうございます、ありがとうございました、ありがとうございます、はい、本番、本番15、はい、よスタート、キャンペーンやってます、スタート、キャンペーンやってます、はい、カット、はい、カット、カット、本当に長い時間、あの朝早くから大変だったと思うんですけれども、あのこの僕のためにこうやっていろんな施設を準備していただいて本当にありがとうございます。まだまだ本当に未熟なんですけれども、あの自分自身しっかりとあの責任を持って行動できるように、精一杯アスリートとしていい結果を出せるようにしっかり頑張りますので、まあ、これを機にじゃないですけれども、あの応援のほどよろしくお願いいたします。ありがとうございます。すごい緊張しました。やはり初めてということもありましたし、またムービーもそうですけれども、こうやって広告のため の, あのスチールの方も初めてだったので、なかなかうまくいかないことに自分が腹に立ったり、またはあのすごい悔しいって思ったことがたくさんあったんですけれども、でも最後までこうやってたくさんの方々が、あの一緒にやってくれたので、僕自身あんまり弱音も吐けないなって思って、ずっと気を引き締めて頑張ってました。コメント撮りとかは CM 撮影の方がすごい緊張します。あまり照れくさくはなかったですね。まあ、よく家の中でごめんこれやっといてとかって言って、その後にありがとうとかちょこっとつけたり、結構気軽にありがとうっていうこともあって、またはあの感謝の気持ちをどうしても伝えなきゃっていうことをすごくいつも実感させられてて、でその中でどうしても忘れちゃう
時なんかはそういう言葉で、ああこうやって感謝しなきゃいけないんだって感じることがあるので、あまり照れくさくはなかったですね。むしろああこうやって言わせていただけるチャンスをいただけてよかったと思いました。やはり僕自身小さい頃から P&G さんの製品にお世話になっていたので、すごく選んでもらえて光栄だなって思いましたし、またここから新たにソチオリンピックに向けて今シーズンしっかり頑張ろうって思いました。パンテーンはすごく幼少の頃から使っていて、で H&S もその後使い始めて、またはボールドなんかも海外に持って行ったりとか、僕よりも母が詳しいんですけれども、本当にお世話になってます。やっぱり試合だとかアイスショーだとかそういう中で練習を積んでいくわけですけれども、そういう時に本当に母にはずっと支えられてるなって思いますし、本当に家族またはたくさんの方々が僕のスケートのために支えてくださっているので、それを本当にしっかり受け止めなきゃって、それのパワーをしっかり受け止めて、逆に自分がその受け止めたことによって恩返しができればって、そのスケートで恩返しができればっていつも思ってます。世界選手権僕自身怪我して本当に申し訳ないなって思いながらずっと滑らせていただいてて、ショートプログラムの方でミスをしてしまって、本当に何ですかね、日本の代表として申し訳ないって思ってフリーで頑張って、で総合では4位になることができたと思うんですけれども、その中でもちろんショートの前もそうなんですけれども、フリーの前まで、自分を持ってきてくれるところが本当にたくさんの方々に、それこそ家族もそうですけれども、いろんなスタッフの方々、連盟の方々、本当にそういう方々にご迷惑をおかけしたと思いますし、またその中で支えてくださった、本当に大変な中だったと思うんですけれども、僕自身のために支えてくださった、そういう思いがたくさんあったので、その中では本当に頭を下げても下げきれないほどありがとうって言いたかったなって思ってます。もちろん言いましたし、やっぱりその時のありがとうっていう思いはすごい強かったと思いますね。やっぱりソチオリンピックっていうのは本当に小さい頃から目指してきたところだと思いますし、まだまだ夢の舞台だと思っているので、本当にその夢を追いかけているそういうような状況です。本当にその思いが自分を導いてくれるようにしっかりと信じて、それを希望として精一杯やっていきたいなって思ってます。またその中で家族が絶対支えてくれると思うので、絶対に感謝の気持ちを忘れずに一生懸命やりたいなって思ってます。本当にフィギュアスケート好きなんで、一アスリートとしてしっかり頑張っていかなきゃなって思ってます。小さい頃から姉の後をすごく追いかけて、スケート自体も僕もやるって言って本当にやめたいなって思ったことたくさんありましたけれども、でもそれでもスケートが好きでずっとやりたいなって思ってて、僕たちっていつの間にか一人で練習していて、やっぱり練習終わった後ってすごい疲れてて、家に帰ってみるとあったかいお風呂が用意されてて、家族みんなで同じシャンプーを使って同じ香りがしてて、頑張ろうって思えるように母が支えてくれてたのかなって。お母さんありがとう。私たちはあなたを、そしてすべてのお母さんを支え続けます。キャンペーンやってます。さあ今すぐウェブへ。